北村です。松本です。はい、今日もよろしくお願いします。めっちゃウィスパーボイスじゃなかった？ありがとうございます。まあ、あの声の調整ですよ。あー、今ね、はい、今あのザザの非常階段でちょっと撮ってます。ライブ終わりでね。そうですね、はい、ということで、うん、まあ良かったですね、本当にね。ノンストップ漫才そうですね、はい、うちのマネージャーさんの、うん、中村くんが、うん、企画していただいた、ええ、ありがたかったですよね。3本もできると思ってなかったんですよ。 4組で3本、うん、めちゃめちゃストロングスタイル。オープニングエンディングなしただただネタが見たい人に多分お得やと思いますけどね。漫才だけ、うん、12本あったんか。そうか、3、4、10。そうか、そうよ。多いな。で5分ぐらいやろ、うん、みんな 4、5 分やろ、うん、むちゃくちゃ情報量詰め込まれてお客さん帰ってくるやんそうか、そう、俺ら個人的には3本やった感じみたいな感じやけど、うん、お客さんからしたら12発連続で見せたって感じやもんな。連続で見させられた、浴びせられたという感じ。いやー、なんかね、今日はね、なんかちょっとね、僕ちょっと終始甘噛み気味でしたね。まあ僕もあんまり人のこと言えなかったんで。なんかふわふわしてましたよね今日ね。ふわふわ、あのなんかポケッツ自体が久しぶりっていうのもあって、 あんまりなんか距離感つかめないままなんか進んでいった感じかな、ね、なんか結構みんなそんな感じだったよな。そうやね、滝音とかも、うん、なんかあの頃は3本中1本3分で降りてたやろ。そうやな。でもいいんですよ。いや、まあ全然悪くないから。で、なんか丸亀が、6分ちょっとやって、うん、で、蓋開けたら、5時半開演、うん、6時半終了やってんけど、そうそうそう、いろいろあって6時半ちょうどに終わりましたね。そんなオンタイムで終わることなんかまあないのにな。おーってみんなおーって言ってたな楽屋で基本的に作家さんは焦ってたみたいですけどね、あのこれショートすると思って。ああ、もう巻くと。そう、巻いて終わってまうと。そうそう、誰か出なあかんのじゃないかみたいな感じで思ってたけども、それも別に全部オンタイムで終わるって。そうね、作家さんの感想がヒヤヒヤした、うん、面白い面白くないとかじゃなくて、前ヒヤヒヤしたっていう感じでしたいやでも良かったと思いますよ。ありがとうございます、マネージャーさんには感謝です。本当にね、ありがたい。また次次回あったらね、うん、全然いい。使っていただきたいですよね。そう、うん、ふわっと始まってふわっと終わる。なるほど、うん、これね、ほんまに芸人さんの感覚やったら、うん、3本って結構ほんまにタフなのよ。そうやね。だから3回公演とかやったら1時間、うん、2時間空くから次の公演まで、うん、ええねんけど、もう5分後とかには、そうやね、10分後とか、うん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 、13くらい、そうか、もう10分ぐらいか、うんうん、じゃあな、5にはもう次やらなあかんみたいな感覚やもんな。15分とか5にはもう、うん、結構なんかレアケースというかレア体験よね、本当に。そうでも鍛えられるよこれは。いいなあ、うん、まだ毎月やったらいいのになあってめっちゃ思うわ。思った。うん、いいですね。どこかで絶対にネタは被ってしまう恐れもあるけど、この3本続けていくと。すごいなこれっていうか3本とも新ネタは結構ハードやな。まあ作れる人もおるけどね。うん、いや俺が覚えられへん。ああ、まあ人によるか。うん、俺覚えられへんからさ、ネタ自分作ってもらってるんじゃないのに、鍋さんに自分で作ったりもしてんのに俺覚えられへんやん。これはね、もう個人的な問題ですから、うん、あんまりそのお客さんには伝わらないかもしれないけども、うん、自分でこう言おうと思って自分でミスるっていう何やったっけってそうネタ合わせ毎回ヒヤヒヤしてんの、鍋さんは。毎回間違うという想定の中やってるから申し訳ない本当に。そう、どこまで拾うかっていうのもあるよね。そのね、ミスをミスとして訂正するのか、もうそのままそういうもんやと思ってやるのかっていうのは、うん、なんかネタ合わせの時結構、まあ俺もお互いミスるやん、うん、お互いミスったりする普通に稽古っていうか練習してる時にな、うん、
ネタ合わせしてる時に、うん、お互いミスする鍋さんも結構なんか止まるとか、うん、あれみたいな感じになる時あるけど本番ではならんもんな。ほぼほぼないやろ本番では。ほぼほぼないかな。それすごいよ、まあ、セリフ量がもともと少ないっていうのもあるけど。いやそれやねんって。いやいや自分で爆裂に多ない。自分で量増やしてるから。めちゃくちゃ多ない俺セリフ。だってなんか一個のノリでさ、うん、ノリでこう下りを進めるのか、うん、一言で終わらせるのか結構選べるけど、うん、結構一人でこう髪の上手下手に使い分けて、うん、長く見せるっていう。なんかな。そう。そうなっちゃうんよな。なんか分かりやすく伝えたい病はあるからさ。そうやな、うん、なんか伝われ感はあるから。だから言葉多なるっていう。あかんねえなこれな。申し訳ない。ごめんね。いやそれはそれでやっぱり伝わってるもんですから。はい。はい、いいことだと思いますよ。いやもう今日はなんかハード疲れた。うん疲れました今日。後から来る疲れ。後から来る疲れ。すがすがしいですけどね。わかりました。はい。まあこんな感じでじゃあ今日のですね質問はですね初対面の人に会った時に最初にどこを見るか。はあ。そんなん聞きたい人おんねや。いやそれは興味あるでしょ、俺髪型かな。あー髪型ね。なんか髪の毛ちゃんと帽子とかかぶってたあれやけど、うん、セットしてる人普通にあったやで、うんうん、セットしてる人は、うん、なんかちゃんとしてる人なんかなっていうイメージ。ちゃんとしてるというかなんかそういうの意識高い人なんかなみたいな。あ、まあ、見ない服装とか。そうそうそう、まあ、さ服装はまあまあ人個人差あるやんか、うんうんうん、髪の毛なんかちゃんと整えてるというか伸ばしっぱなしとか、はいはい、なんか寝癖ついてるとか何もしてないとか、うんうん、よりなんかセットしてる方がいいんかな。靴汚いとかもあるやん。よう、ね、靴見るみたいな。はいはいはい、あるある。なんかその感じ。ああそうか。そうやな。俺はあれかな、目線かな。あーなるほどね。要は目会って喋る人もおれば目線外す人も結構おるから、まあ、その時点でまあこういう性格なんかなとかもあるし。え、鍋さん結構目合わせる初対面の人で。そんなに合わせへんか。最初頑張って合わそうとするけど。頑張って合わそうとすんねん。そう俺な途中から合わへんようになる。俺初対面無理やねん。そう俺合わさへん多分。あ誰とでもなんか友達紹介されてみたいな連れの連れみたいな、うん、とかも一緒に遊ぶとかになっても、うん、気使いやから、うん、あそう何歳なのとか、うん、そう友達の友達やから気使う必要もないけど使わなあかん一応、まあ、使ってまうっていうのはあるから。そう、ね、でももうずっとなんか下向いてまう。あ下向いて、はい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 、会話するみたいな。でもめっちゃ喋んで、あそっから距離詰める感じか。そうそう。かあと顔の方は見てるけどちょっと横なんかなんていうの、ちょっと斜め上見てあーみたいな、なるほどね、うん、みたいな考えてるふりしてみたいな。目合いそうで合わへん。そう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 。なんか今のご時世やからちょっとマスクみんなしてるから、うん、あんまりないねんけどもマスクない時に、うん、俺結構感じてたのは、うん、あのまあ喋るやん初対面の人で喋るやんか喋、うん、って、まあ、目線見んねんけども、うん、どう考えても顔のほくろめっちゃ見てるなっていうのがすぐ分かんねやんか。え、ほくろ見られてんの分かんの。分かるよ。なんか女性が胸見られてんの分かるみたいな感じで、うん、ほくろ見られてんの。あ、めちゃくちゃ分かる。どこ見てんのよってなるの。いや、どこ見てんのよじゃなくてあ、多分これもうほくろこいつ多いなって思ってるなって思いながら喋ってる。今ほくろ見てんの分かる。そう、え今見たうんそう分かんねえよ。そうなんかこう、パパパパって、うん、ちょっとだけこうなんかずれるというか。あ、そのほくろをなぞるんか目線で。そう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 。ピピピピピ北斗七星みたいに。そう。数が多いからパパパパパパってちょっと揺れんのよ。おーおー。その時点ではいほくろ見てるって思う。数数えてるみたいな。そう。なるほどね。そういうことか。まあ、今はあんまりないのでこのマスクのおかげで。目えどこ見るってなべさん。目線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 。目線やな。そう。俺あと何やろ。髪、まあ、髪型。髪型かな。髪型、もうそれこそ靴。あそうか、うん、靴靴ドロドロの人とかやったら大丈夫だか、ね、なんかなんやろどこ歩いてきたんでもあるしな。ちゃんとしてる人なんかなみたいな。大人なんかなちゃんととか。
あそこがね、うん、そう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 、はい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 、そうか。あとあれかな、あのマスクの中、口元どんな口元してんねやろうの想像めっちゃせえへん。ああ、わかるわかる。そこ結構最近思うわ、もう見えへんやん。そやな、うん、だから俺もたまにもうヒゲ剃らん時とかあんのよ。あ、マスクしてるから。そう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 。あ、そうやな、それも仕事じゃない時は、うんうん、ボーボーかもせえへんしな。すんごい出っ歯とかかもせえへんやん。そやな。まあそこら辺、まあ、若干やけども胸ぐらいちょっとドキドキしてる可能性あるわ。なるほどな、うん、そういう感じです。そうです、はい、ということで、まあ、初対面は、まあ、こんな感じですね。目線と、はい、髪の毛、髪の毛、髪型、髪型、はい、ということでございました、はい、まだ質問お待ちしておりますのでどしどしご応募ください、はい、ということで今日はここまでです。またお会いしましょう。さよなら。ありがとうございました。